港水門保留には指定席券が必要となります。まもなく5番線に到着をいたします。6号車を先頭に足元番号10番から5番に停車をいたします。行きです。発車までしばらくお待ちください。列車は臨時快速港水郷電車指定席の特急電車指定席の快速列車です。指定席券が必要となります。